Hello guys, welcome back to my channel. 今日は前回のワイキキ編に引き続き、アラモアナからダウンタウンまでのハワイのめちゃめちゃ美味しいお店を紹介していきたいと思います。はい、そんな感じで今日も半分画面共有みたいな感じで、Google マップを使って紹介していきます。前回はこのダイヤモンドヘッドの方からマッカリーって書いてある地域のところまでをカバーしていったんですけど、今回はダウンタウンからアラモアナのところまでを紹介していけたらいいなと思っています。今日もいっぱい紹介していきます。では下からいきますね。では1軒目、私が大好きなハワイといえばフォーということで、フォーのお店になります。フォービストロ2。ここはハワイに来たら絶対一度は行ってほしいお店。もうね、ハワイのフォーって本当に美味しいんですよね。私のおすすめはね、このビーフフォーです。マジで美味しいからね、おすすめ。ドンキの近くにあります。ぜひぜひ行ってみてください。次もうどんどん行きますね。その上にあるドネっていうお店ですね。ここはローカルから人気なジャパニーズの定食のお店になります。でメニューにもね、こういう感じでサバの塩焼きとかバラチラシ丼とか定食があって、でウィークリーでスペシャルメニューとかもあったりして、結構愛用している食屋さんになってます。次、アラモアナホテルの中に入っているシグネチャープライムステーキ&シーフード、ちょっと前の3日間の食事 Vlog の中で紹介させていただいたステーキ屋さんなんですけど、魅力はやっぱりね、景色がねとてもいいのと雰囲気がねすごくいい。ほら、もうこの景色ですよ。もうね、全部本当に美味しくって、オーシャンビュープラスこの高級感というか、もうね素晴らしいですね。夜景もすごく綺麗ですし、私は記念日の時に行ったので、ぜひ皆さんもね、行く機会があればアラモアナホテル、ぜひこのステーキ屋さん美味しいので行ってみてください。次、ここ行こう。ソゴンドン、スンドゥブのお店といえばソゴンドンっていうぐらい、結構ハワイの方たちの中では人気のスンドゥブのお店になってます。私も学生時代すっごいたくさん通って、でもやっぱりスンドゥブがおすすめですね。ここ来たらスンドゥブをぜひ食べてみてください。でソゴンドンの周り結構ね、そういろんなお店があって、こことかヨーグルストーリー、あの紫のタロイモパンケーキで有名なヨーグルストーリーっていうお店があります。ここは最近リニューアルオープンしまして、内装が変わったのかな、場所もちょっと移動したんですよね。これこれこれ、見た目一瞬うわってなるんだけど、本当にねもちもちで、紫芋のソースがかかっていて、本当にね美味しいの、甘すぎず美味しい。あとここコーヒーも美味しいので、ぜひ飲んでみてください。ブランチとかにおすすめかな。オンドンチャイニーズレストラン、ここはサウスキングストリートっていうちょっと上の方にあるお店なんですけど、ここは本当にねローカルしか知らないようなお店で、写真見ていただくと分かるんだけど、ジャンジャーメン、ジャージャー麺がすごい人気のお店です。結構私はこれは韓国人の友達に案内してもらったのかな最初で、そしたら結構アジア系のローカルの人たちがたくさん来てて、ジャージャー麺食べに来てました。美味しかった。次、この黄色いのがアラモアナセンターで、その奥にウォールマートがあって、その裏にあるところを紹介していきます。チョイズガーデンっていう、こちらは韓国料理屋さんになるんですけど、焼肉ができるお店で、本当に美味しくって、ビビンパとかスープ系も美味しいですし、焼肉みんなでワイワイするでもいいし、もういっぱいこうやって出てくるんですよ、いろんなおかずが。それが楽しいですよね。あとこの場所的にもウォールマートの裏なので行きやすいかなと思います。こんな感じのお店です。でそのさらに裏にあるところ、ここら辺はねお昼ご飯におすすめなスポットが結構あって、ファームハウスカフェに関しては前も動画で一回紹介したことがあるんですけれども、こんな感じでサンドイッチとかちょっとヨーロピアンスタイルなのかな。ここはデザートもすごく美味しくって、これ美味しかったです。めっちゃ美味しかった。ふわふわのバンズで、ガレットも美味しかったな。私が食べた時美味しそうでしょ。ここしかもおしゃれで可愛いので、女子同士で行っても楽しいと思う。
ケーキ M、 こちらはケーキ屋さんになります。日本のケーキ、外席もあるのでのんびりできるのが魅力かなと思います。日本のケーキの味が好きな人は結構ハワイのローカルの子でも行く子が多い。あとバースデーケーキがね、こんな感じで可愛いやつを注文できるのですごいおすすめです。ミルクレープが大人気かな、ここは。で、その横のミアンっていうお店、ここはね、本格的な中華料理になるんだけど、激辛系が美味しいお店で、このビーフヌードルスープかなが一番人気なの。このこれ、辛うま牛肉麺、ちょっと本格的な中華料理が気になる人とかは食べてみてもいいかもしれない。味濃いめで美味しいです。ヤンイーキディムサムですね。こちらはシュウマイが食べれるお店で、すごい美味しいです。こんな感じ。このね、プルプルのこれ美味しいです。ルックファンみたいなのがすごくおすすめ。こんな感じで、バーガーキングがある場所わかるかな、の横になります。このヤンイーキムの後ろにある建物はアラモアナセンター。次、中入っていきます。はい、ラナイフードコートにある鉄板焼きファーマーさん、こちらもね、私よく一人で行くぐらい大好きなお店です。これもうね、ステーキロールっていう、なんかね、ポテトをステーキで巻いてあるって言ったら分かるかな、下にこう千切りのポテトがあって、で上にカルビが乗っかってるんですけど、薄切りのしゃぶしゃぶ肉みたいな、それをガーリックチップと一緒に食べるんですけども、美味しくって本当におすすめのお店です。わさびソースが かけられたり、ポン酢をね、ディップして食べたりとかするんですけど、そう、目の前でこうやって作ってて、でそれをね食べるんです。超おすすめです。次、ママフォーですね。で、アラモアナセンターの一番上の階で食べれるっていう、結構ね、空いてる時間も長いのかな、こう夜の10時までやってるお店なので、ママフォーはおすすめ。ボリュームも結構多くって食べ応えがあるので、フォー好きな方はここも行ってみるといいかもしれません。めっちゃ美味しい。やっぱビーフフォーがおすすめですね。フォー食べるならビーフがおすすめです、最初は。あ、そう、こんな感じです。美味しそう。プレスト、ここは、ご飯じゃなくってジュースとか、あとアイスクリーム、ヘルシーなアイスを食べたい方、ぜひ行ってみてください。もうね、結構美味しくって、ここ本当にコールドプレスのお店なんですけど、なんかね、フローズンアイスが売ってるんだよね。このアイス超美味しいの、これこれ超美味しい。あ、これえ、これ全部美味しい、全部美味しい。このブルーベリー乗っかってるのが一番好き。マリポサですね。こちらは観光客の方にはとっても有名なオーシャンビューのレストランになります。こちらはね、ニーマンマーカスの中にある場所になっていて、こんな感じでブランチを食べるもよし、ちょっとアフタヌーンでお茶をするにもよしな場所になってます。こういう感じ、まさにこの景色ですね。女性から大人気なお店になってます。このパンが美味しいんだよね、出てくるパンが。次は、はい、前も紹介しましたミートフレッシュです。ここは本当に最近オープンしたお店で、台湾デザートのお店になります。戦争ゼリー好きな人は大好きなお店です。このボリューム感よ、本当に。あとミルクティーとかも売ってるので、台湾系のデザートが好きな方はぜひ行ってみてください。この、ね、コーヒークリームを上からかけて食べると美味しいんだよね。で、中にね、一味のシェーブアイスが入ってて、それも魅力ですね。はい、でその横、ザラの隣ですね、にあるセクシーシチュアンっていうお店、ここはね、本当によくテイクアウトしてるお店なんですけど、麻婆豆腐が私は大好きで、メニューはこんな感じと、私この15番の麻婆豆腐をよく注文するんですけど、ポーク餃子みたいなのがあるんだけど、それもすっごい美味しいの。中華料理な気分な方はぜひ行ってみてください。見た目こんな感じです。横にザラがあります。太陽ラーメンっていう、またこじんまりしたローカルしか来ないようなお店があって、ここ結構おすすめで、観光客一回も見たことないんですけど、こういうこじんまりした太陽って書いてあるお店があります。ここのね、
こういうがっつりしたねカレー、このカレーがねお肉がホロホロで美味しいのとか、まあでもカレーが一番おすすめですね。その横行きますかね。はい、アラモアナセンターの方から出まして、このベリーニホノルル、高級な、まあ、イタリアンですね。こんな感じでパスタとかピザとかが食べれる記念日系におすすめなお店、こんな感じ、美味しいです。ぜひ行ってみてください。次こちらピーコイストリート、一力っていうすき焼き屋さんもあるんですけど、私がよく行くのはこのスリルスっていう派手なねアイスクリーム屋さんになります。メニューが結構面白くて、抹茶オレオウベとかブラウニーバター、ホワイトピーチ、こうやってトッピングが自分でたくさんかけれるようになってます。見た目こんな感じです。です、こうやってメニューもね変わるのしょっちゅう。次こちらカピオラニブルーバード沿いにあるオリジナルパンケーキハウスです。ここは多分観光でも有名なパンケーキのお店で、結構見た目はね分かりづらい場所にあって、こういう感じのお店なんですけど、中が喫茶店みたいな雰囲気ですかね、日本の、うん、このねダッチパンケーキっていうのがすごく人気、これかな、ダッチパンケーキ、これがね結構20分ぐらい時間がかかるっていうのを覚悟していただいて、焼き上がるまでと、オムレツも美味しいですし、朝早起きした時にどこもお店開いてない、でもアラモアナに行く予定があるっていう方は、朝7時ぐらいからここね早朝から営業しているので、ぜひここ利用してみてください。空港前とかにね行くのもおすすめだと思います。次ゆっちゃん、ゆっちゃんは冷麺で有名な、最近だと六本木にも、お店ができた場所になります。ハワイからね逆輸入ということで、韓国冷麺のお店です。本当に日本人に大人気で、味がねこのシャリシャリのスープ、わかります、このシャリシャリのがなんかねすっごい美味しくって、このね麺もプルプルでとっても美味しいです。ローカルよりも観光客の方が多いかもしれないっていう感じの場所になります。次ワードの方のエリア、ホールフーズとかそこら辺、こちらスクラッチキッチン、ここねあのソースショーマーケットって言って、こういうねモール、ちっちゃいモールがあるんですよ。そこの中にたくさんお店が入ってて、こういうモールがあるんだけど、でこの中にねいろいろこうやってお店が入っていて、その中の一つのスクラッチキッチン紹介します。ここもね本当に美味しいからぜひ行ってみてほしい。ハワイ感も楽しめるし、ランチにも夜にもおすすめ。美味しそうでしょ、美味しそうでしょ。これパンケーキ、シリアルパンケーキって、このミルクソースを上からかけて食べるんですけど、これもね美味しい。ただボリュームがすごいので、私のここのおすすめメニューはこれか、これこれこれ、これがすごい私好きなんだけど、カレタンドっていうメニューが超美味しい。ぜひ食べてみてください。あとアップルパスタもゴルゴンゾーラチーズが好きな方はおすすめです。次ナルヘルスバー&カフェ、ここは多分アラモアナの地域で一番美味しいアサイーボウルが食べれますね。ここは本当にねあのヘルシーで美味しいご飯も食べれますし、よく行くお店です。アサイーボウルはね本当にねこんな感じでキンキンに冷えていてとっても美味しいです。私が好きなのはパニーニの中にねアヒが入ってるやつがあるの、アヒステーキ、あそう、これがラップね、これがラップで、これがサンドイッチタイプになってるんだけど、これのねアヒステーキがおすすめです。あとキャロットジュースも美味しいです、ここ。じゃあワードの前ビレッジがあったところかな、紹介していきます。こちら神徳ラーメン、最近できた、最近って言ってもまあコロナ入ってからできたっていうお店です。ここはゆずラーメンがとっても美味しくって、見た目こんな感じの神徳、日本のラーメン屋さんかな。担々、このねゆずが美味しいのと担々も好き。次こちらこの横にあるピギースモールですね、ここも、ピック&ザレーディーの姉妹店なんですけど、こんな感じでいつも混んでる大人気のお店です。ここはねフライドチキン、これも超美味しいし、フュージョンなのでなんかいろんなエスニック系の料理が混ざったみたいな感じのテイストになっています。中の雰囲気もすごく
おしゃれでおすすめです。こういうねスープとかあとフォーとかいろんなのが食べれます。私のイチオシはこのチキンです。はい、トライコーヒー、ここは激おしゃれカフェです。ワードのあそこの2階にあるところで、こんな感じでコーワーキングスペースとつながっているお店になっていて、外がねこんな感じでテラス席で、天気がいい日とかは最高なので、ぜひぜひコーヒーも美味しいし行ってみてください。こちら最近、超最近できたお店、テキーラエルギャロロサで、メキシカンタコス系で結構美味しい、本当に人によっては一番美味しいって思うと思う。ここはタコスが本当に美味しいのと、あとコーン、こういう焼きトウモロコシがいっぱいありますで、たっぷり乗ったタコスと、一番ね美味しかったメニューはフィッシュタコスです。なんかね、メキシカンのお店ってこういう何なのかわからない単語ばっかり並んでるんですけど、要するにフィッシュかポークか牛肉なので、それ伝えればいけます。次、向かいにあるメリマンズホノルルですね。ここはちょっと高級な、マリポサとちょっと雰囲気似てるかなって感じのお店です。おしゃんなお店になっていて、夜はライブミュージック外席で流れてたりするので、すごいね雰囲気がいいかな。すごくない？ちょっとなんか六本木ですかみたいな、ミッドタウンかなここはみたいな感じのお店です。ハンバーガーが人気かな、ランチもやってるのでぜひ行ってみてください。ホーリーグレール、ここは、前も何回もね動画で紹介しているお店なんですけど、タロイモを練って作った生地、ほら見てこれ、タロイモをねこうやって練って作った生地をココナッツオイルで揚げて、もともとワゴンでスタートさせた、お店なんですけど、カカオとかねジンジャーとかね、いろんな味があって、その時によって美味しい果物を使っていたりするので、ぜひ行ってみてほしい。ここがホールフーズの横にあるお店になってます。イスタンブールハワイ、こちらはですねターキッシュ、トルコ料理になります。もういっつも混んでるね、いっつも混んでる。でもこういうご飯、私が大好きな串焼きですね、めっちゃ美味しいの。牛肉のシシカバブがおすすめ。本当にお肉が柔らかくって、味付けがねすごく良い。あとこのナンのプラッターもね超おすすめです。ハムスをこうつけて食べるんだけど、ぜひぜひ行ってみてほしい。雰囲気もいいですね、プレートがブルーとか派手なのも。次、アロハベイクハウス&カフェ、こちらパタゴニア分かりますか？新しくパタゴニアがここのエリアにできたんですけど、そこの裏にあるカフェになります。ブレックファーストかランチですね。全然見た目ね分かんないっていうかね、ここにあるんだみたいな感じの場所なんですけど、2階に上がるととっても可愛いの。店内がこういう感じで広々としていて、ソファーがあったりとかして、ここはコーヒーとかベーカリーとか、あとねサラダランチがあるんです、珍しく。これ私が好きなコリアンチキンが上に乗っかってるサラダで、ごまだれをかけて食べれるんですけど、サラダランチが食べれるんですね。これとあとサーモンが上に乗っかってるっていうサラダもあって、すごくその2つがおすすめ。でんでんでん、アサヒグリルですね。私実際行ったことないんですけどここは本当に観光客に大人気の、多分有名人が来たかテレビに出たかなんかで、すごい昔から有名なお店です。アサヒグリルのオックステールスープですね、がもうみんなが食べるオックステールスープです。そのなんかタレを自分で入れて食べるんだけど、本当に人気だねここね。行ってみたいなとは思うんだけど、なんか行く機会なくて全然行けてないっていう感じです。はい、アサヒグリル。次、アーティゼンバイMW、 こちらは最近の動画で紹介した場所です。ここのねランチがすごく好き でちゃんとね理にかなった値段というかだいたいそうですね、 MW って夜は高級なイメージがあるんですけど、昼間はだいたい15ドル前後で、結構なボリュームのご飯が食べれます。で外席がすごくのんびりできておすすめ。私は犬とかも飼ってるので、ワンちゃん連れてったりとか、
しています。でここのコーヒーもねとっても美味しくって、ランチにぜひ行っていただきたい場所です。雰囲気がすごくいいですよね。行ってみてください。次1回上行きましょう。こちら順風ですね。サウスキングストリートのラーメン屋さん順風、ここはね美味しいですよ。トマトラーメンとかが食べれるんですけど、これトマトラーメンですね。野菜がいっぱい入っていてとっても美味しいの。あとここのブラックガーリックの、そうこのね豚骨ラーメンが美味しい。めっちゃ美味しい。リピ。こうやって季節の野菜をトッピングで入れることもできるので、激推しラーメン屋さんです。次バクナム。こちらは、観光客に人気な、カニカレーのお店です。多分これもテレビで出たのかな、どっかで。本格的なめっちゃカニの味がするカレーが食べれるお店です。私はあのカニ食べれないのでいけないんですけど、こういう超本格的カニカレー食べてみたい方はぜひ行ってみてください。超有名。あとはランチの時ここね、お弁当林家っていう、もうちょっと上のところにあるんですけど、私がよくやることはお弁当林家で日本のお弁当買ってカハラビーチとか行って食べるっていう、ローカルジャパニーズには人気なお店だと思うお弁当屋さんです。じゃあここ柳寿司は夜遅くまでやってるお店で、こんな感じでお寿司って書いてあるんですけど、お寿司以外もたくさん居酒屋みたいな感じで行けるお店で、ローカルにとっても人気な、若い世代とかもうみんな青春時代は絶対にちょっと行ってるお店。夜中の2時までやってんの。だから夜中お腹空いたら結構みんなここに行ってて面白いです。次カカアコエリアに入っていきます。あっという間。カカアコのこのウォーターフロントパークっていうのがあるんですけど、ここら辺にあの教会があって、みんな結婚式を挙げる場所があって、そこが53 by the sea っていうところになります。ここ教会なんですけど、中でご飯も食べれるようになっていて、見てこのビューでご飯が食べれる教会です。ここで写真撮れるっていうのも魅力です。まあ、高級なんですけど、あの本当にハワイのね見てもめっちゃ教会でしょ。次がこの中心部ソルトのエリアですね。こちらまず紹介したいのはアーボカフェ。ここは、私も何回も紹介してるので、中の感じとか食べてるところ見たい人はぜひ私の他の動画見ていただければ嬉しいです。こういう軽いご飯ですねとコーヒーのお店です。トーストです。基本トースト。そうそうそう、もう雰囲気が一番おしゃれ。もうハワイで一番おしゃれな雰囲気。あの T シャツとかね、わかるかな、グッズも売ってるんですけど、そのグッズも超可愛くて、多分ハワイで一番おしゃれ、私が大好きなカフェになってます。次木キッチン。ここもおしゃれですね。ここは広々としていて、お酒も飲めて、ハンバーガーとかそういう、まあハワイって感じ、オープンエアーな感じのお店です。ここもねすごいハッピーアワーとか結構人入ってるイメージがあります。次5、インソムニア。意外と知られていないインソムニア。こちらは多分みんなね前は通ってるんだけど、あのベトナムのお店で、このねオーナーが本当にいい人で、何が美味しいかってね、コーヒーが本当に美味しい。ブロンドモカっていうのをね頼んでみてください。マジで美味しい美味しい、ベトナムコーヒーってこんな美味しいのってなる味です。あとフォーもすっごい美味しいのと、あとこのポークチョッププレートランチがもう超日本人好きだと思うので食べてみてください。はい、あんまり教えたくないんだけどね、もはやここは。はい、次 R カカアコですね。ここは買い向きにもあるお店、サンドイッチのお店、前も紹介してるんだけど、このねメニューで一番私が好きなのはスパイシーチキンクラブです。いろんなサンドイッチがあるんだけど、こう全部フランスパンに挟まってる感じ。あとターキージャムサムっていう、これジャムサムって書いてあるやつ、これも美味しい。ヤーヤーズチョップハウス&シーフード。こちらはジャスティン・ビーバーとヘイリー・ビーバー夫妻が、一緒に
来てたりとかするようなステーキハウスで、割と最近できた方かな。で、本当に美味しいよ。わりかしカジュアルな雰囲気のステーキハウスで、本当にお肉が柔らかくって美味しいので、ぜひぜひ行ってみてください。ルースズクリスステーキハウスも近くにあります。ここは、まあ、定番なステーキハウス、昔からあるかな。うん。で、中のね、内装もね、すっごいシックで、あとこれね、食後に絶対これ出てくるの人気ですね。ダウンタウン行きます。ダウンタウンは先に言うんですけど、結構治安が悪くって、チャイナタウンと隣接しているので、もし誰かと来なきゃいけない時は、本当に大人の方と一緒に来てください。男の人を絶対連れてきてください。マジで治安はそんな良くないので、車でパパッと行くか、一応紹介しますけど、住んでる方はね、行きやすいと思うんだけど、観光で行くってなるとね、道も迷いやすいし、気をつけていただきたい場所です。こちらオーキムズです。ここはね、韓国料理マジで美味しい。密かなね、もう絶対ローカルしか行かないだろうみたいな、こういうお店です。わかるよね、これもうチャイナタウンだって、そういう感じ。そう、もうこのね、甘辛いチキン、コリアンチキンと、あとニョッキが上に乗っかってて、揚げニョッキみたいな、それがすごい美味しいので、ちょっとこうやって定食とかビビンパスタイルとか家庭料理みたいな雰囲気、この感じ、私が一番好きなのはこのコリアンチキンとニョッキのセットです。フィートですね、フェテ、読み方がわからないんだけど、こういう雰囲気がいいバーです。で、味も美味しいって聞いてる。私多分ね、1回だけランチのハンバーガー食べたことあるのかな。人気のお店です。その真横にあるダーレーっていうハンバーガーのお店、ここはスマッシュバーガーって言って、わかる、お肉がお肉ピュッてあってジューっていうやつです。美味しい。ライブストックターバン、こちらはですね、夜私はおすすめしたいんだけど、わかる、このうわアメリカ来たみたいな雰囲気。このね、リブアイがめっちゃ美味しいんです。これがもう本当に食べてみてほしいな。スモークプライムリブだ、スモークプライムリブ、マジで美味しいの、ぜひ食べてみてください。はい、次、オーレイズですね。実はこれ昨日食べた。こちらはタイ料理のお店になるんですけど、外の雰囲気がとっても良くて、こんな感じで鯉が泳いでて、こんな感じで、前動画にも出したんですけど、私のおすすめはトムヤムクン、トムカースープ系と、あとね、パッタイも美味しいし、基本的に何でも間違いないかな。これはね、もう隠れたお店、本当に大人気のお店です。ここね、セニア、これはね、何ヶ月待ちなんだろうっていうぐらい予約がずーっと埋まってるお店で、フレンチとアメリカンのフュージョンかな、これは。そう、なんかフュージョン系なんですけど、でもね、みんな美味しいっていうのね、ここ行ったことある人は。行ってみたいの、私は。ピック&ザ・レディー、さっき紹介したピギースモールの本店というか、メニューは結構似てるかな。マラサダ美味しい、フォーも美味しい、このフォー、さっきのチキンもあるし、まあ、ここは日本にもね、店舗があるので、日本語でもちょっと確認できるかなと思います。はい、次、あ、カフェデイジー、カフェデイジー、私の行きつけコーヒーショップです。ここは建物の中にある、ただ単純にもうコーヒーが本当に美味しいお店で、オーナーの子が、私が行きすぎて仲良くなったんですけど、マジ可愛くない、こういうことやってくれるんですね、可愛い。で、メニューもね、いろんなこうやってメニューがあって、私のおすすめはパウピアラテっていうココナッツラテと、ブルーオーシャンラテっていう、ブルーオーシャンラテ、このディーシーズシグネチャーらへんはもう全部美味しいので、てかもう全部美味しいんだよね。あとこのスープが超美味しい、トマトスープ。コーヒーをグラブしたい方はぜひ。
はい、そんな感じ。え、もう全部やった？全部やったっぽい。50店舗以上紹介しました。はい、そんな感じで今アラモアナからダウンタウンまでのお店全部もう本当にガイドブックのようにわーっと紹介させていただきました。ぜひね、皆さんの参考になれば嬉しいなと思います。他にもやってほしいエリアのリクエストもお待ちしておりますので、ぜひぜひコメントしていただけると嬉しいです。今回はダウンタウンからアラモアナをカバーしていきました。参考になった方はいいねよろしくお願いします。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは See you in the next video. バイバーイ。